どうも、ウエストランド井口です。ウエストランド井口のマイクラ動画イグクラ始まりました。よろしくお願いします。続きでございます。さあ、家の目の前にある程度道を作りました。この辺にどんどんで整地もちょっとしてね、家とかを作っていきたいと思います。馬がいますね。ちっちゃい馬かな、普通の馬か。完全に無計画に作ってるんでね、いつかまた変えるかもしれませんけど、綺麗な感じになりましたね。この辺に家を作ってどんどん街っぽくしていきたいと思います。さあ、今日はちょっとやることがあります。食料がね、肉に変わってるのはまあまあいいとして、部屋もちょっと変えて、ここに金床と調合台を作りました。調合台は、ネザーに行ってネザーの、要塞みたいなの見つけて、そこにいるブレイズっていうやつを倒さないと手に入れないもの、手に入れられないものを使ってじゃないとできないんで、まあ以前に見つけたところに行ってゲットしたやつで作ったんですけど、またちょっとそこにも行ってみたいと思います。でもその前にまず、今日はちょっとそのポーションをこれで作れるんで、その作り方をやりたいと思いますが、先に寝ましょうかね。夜になったんで。ここも一応カーペットいっぱい敷き詰めました。おやすみなさい。本当はその、要塞、ネザーの要塞にでゲットしてポーションを作るっていう流れなんですけど、先にちょっとポーションを作るとこをやりましょう。でポーションを持っていきたいと思います。死にたくないんでね。ポーションの作り方なんですが、まずこのガラス瓶、これはガラスから作れます。で水を入れます。ここを、本当はこっちにもこっちにも水が張ってあって、要はあの前にやった無限水源を作って、その上にハーフブロックを置いてるんで、ここの水をいくら取っても無限になってるので、しかも1マスだけっていう、これすごい画期的な気がするな。まだあんまりみんなやってないんじゃない。新しく多分アップデートしてできるようになった仕様だと思うんで、これはすごいいいですよ。まあこれで水を入れます。で、この調合台、ここにまずブレイズパウダーを入れなきゃいけないんで、これはブレイズから取れるんで、また後でやります。でここに水の瓶を3つ置きます。そしてネザーウォート、これもネザーにあるなんか植物ですね。これを、まず最初に入れます。よいしょ。ネザーウォートはネザーにあるんですけど、取ってきちゃえば地上でも育てられるんで、地上で栽培できます。地上で栽培してるとね、本当に怪しいやつみたいですね。まあ怪しいですけどね、完全に。どういう植物なんだっていうね。そしたら、トゥクトゥクトゥクみたいな言って、不完全なポーションっていうのができます。これは今んとこ何でもないんですけど、そしたら次は、次に入れるもので何のポーションが決まるんですけど、今日はこの、マグマクリーム。これもネザーにいるなんかスライムみたいなやつを倒したら手に入ります。これを入れます。同じようにちょっと時間かかるんですけどね。普通のね YouTuber というかマイクラ配信してる人だったらもう早送りしてるとこですが、リアルタイムでどんくらい時間かかるか見てくださいね。これを入れます。そしたら色が変わりまして、耐火のポーション、これを飲めば火のダメージを受けなくなるのかな。マグマに入っても大丈夫になるという、すごくネザーに行くには絶対不可欠と言っても過言ではないやつ。下に3分って書いてますが、これで3分持つということになるんですが、これにさらにレッドストーンを入れます。その間にこれ戻しておくかもな。これもいらねえ。レッドストーンを入れるとできますかね。もうちょっとかな。
待ちましょう。はい、できました。そうすると8分に、なるんで、これはもう絶対やった方がいいですね。なんでこれを作って、こうやってポーションがいろんなのが作れるんですよね。これ金の人参とか、輝くスイカ。これは金を使って、この野菜となんかやればできます。で、釣りでたまに釣れるフグ。そういうのをやると、ある程度作ったんですけど、暗視のポーションとか、回復のポーションとか作れたりします。今日はじゃあこの暗視も、ちょっと持ってって、ネザーに行ってみたいと思います。まあ、このちょっといつでも飲めるように大化のポーションしといて、というのも以前言ったようにネザーゲートを作りました。はい、できましたね。いやここにちょっと入ってネザーに行きたいと思います。ここにネザーゲートを作ったんで、こうやってネザー地獄にね行けるんですけど、うわ、なんか読み込みが遅い。よし、んこっちか。ある程度ちょっと道も作りました。ここにネザーゲートを作ったことによって、危ない危ない、落ちるようにしないとね。そこになんかある四角い豆腐、まさに豆腐のところが、第一拠点のネザーゲートなんで、もうすごい近くになりました、第一拠点と。ネザーは前も、危ない危ない、危ない、前も言ったかもしれないですけど、地上の8分の1の移動距離でいいんで、もうここに入れば、第一拠点に行けると。いうことになりました。もうこれで馬で移動してバグで止まるということもないですからね。あのバグが一番鬱陶しいですからね。特に配信するには一番邪魔くさいバグですから。まあどっちみち遠出するときには馬に乗りますが、第一拠点にはもう、こうやって、ちょっと読み込みに時間かかってますが、移動できるようになりました。もう相当楽ですね。で、ちょっとせっかくなんで要塞の方にも行ってみたいと思います。敵が強いんでね、そのブレイズともう一つなんか骸骨のウィザースケルトンだったな、そいつが強いんで、まあでもたまにはちょっと冒険とかしないとね、報告ばっかしてるだけなんで、なんで、せっかくなんで暗視のポーション、暗視のポーションは暗いとこでも明るくなるやつなんですけど、まあネーザーはまあ見えるんですけどちょっと暗いんで明るくしておきましょうか。で、弓を持って、要塞は事前に見つけたとこがあるんでそこに行きたいと思います。まず大化のポーション、飲む音がしないな、これで大丈夫になりました。そして暗視のポーション、はい、明るくなったと言えるのかな、んか真っ赤になりましたけど、かなり見やすくはなったと思います。右になんか出てますね、アイコンが。ちょっと道を整備して要塞までは繋いであるんで行きましょう。いつもねできたものを報告するだけじゃ物足りないということ。お、ありますね、要塞。これが要塞です。入り口は特にないのかな、適当に崩して入ればいいと思います。この下全部マグマなんで、あ、ブレイズあそこにちょっと見えますね、あいつです。ここに落ちちゃうと怖いからな、ゆっくり行きましょうか。この 3D スティックだとね、万が一落ちちゃう可能性あるんでね。ここにもネザーゲート作ってて、これは、以前発見したちょっと離れた村へ行けるようになってます。で、ここに道を作って、よし、ちょっと戦うようにしとこう、剣にしときましょうかね。これが要塞です。適当に掘って登っていけばどうなっちゃっけな、久しぶりすぎてちょっと覚えてないけど、このとこにもネザーゲート一応作ってみたんだ、意味なかったやつですね。うわー、
めちゃくちゃいますね、敵が。こいつです。強いやつ。うわ。なんだこれ、殴れない。うわ、ちょ、死ぬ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 。ちょっとなんかやっぱ重いから殴れない。こいつなんか魔法というかなんか毒みたいなのあってくらどんどん体力減ってくっていうなんかあるんすよね。ちょっと待ってくれよ。ちょっとブレイズどころではないな。こう強いんですよ本当に。画面録画しながらだとすごく重いんでね。こういった時々なんかレアアイテムを落とす時もあると。弓で攻撃したら来るかな。うわ来てる来てる。もううわめちゃくちゃ重い。こいつらがいっぱいいるから重いのか。ちょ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 やられちゃうやられちゃう。あー落ちろ落ちろ落ちろ。危ない危ない。吹っ飛ばしても来んのか。ちょっと逃げよう逃げよう。もういいや。このように、うわー、これ一回食らうとこのなんか右にポーションとは違うなんか出てますけど、これでどんどん体力が減っていくという強いやつがいます。でこの先にチラッと見えたかな、あそこになんかいっぱい松明が置いてあると思うんですけど、あれが、ブレイズの、スポナーがあって、よしダメだ。攻撃できてるのかなこれ。攻撃できてるのか。よしなんか重いのはさておき、なんかあいつだけちゃんと普通に動くのは僕だけ重くて勘弁してくれよ。うわもう体力めちゃくちゃ減ってるんで、もう終わりましょう。あそこにブレイズがの、スポナーがあって、まあ松明たくさん置いてるんであんま出てこないようになってますけど、本当はめちゃくちゃいます。肉食べるほど体力減ってないか。そこでブレイズを倒すといろんなものが手に入ったりとか、 あれがブレイズですね。いますねあそこにも。あいつを倒すと手に入ります。あとは要塞の中に、ネザーウォートが生えてたりとかするんで、こんな敵がいたらどうしようもないけど、ちょっと行こうかな。せっかく対価もポーションもやってるんでね。ここにいますねこいつらが。よいしょ。倒すと、あ、手に入ったブレイズロッド。これを使えば、さっきのやつとかできますね。よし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 。お、ブレイズロッドすごい落とすな。あ、なんかアイテムドロップみたいなエンチャントついてるからか。落としやすくはなってると思います。で、こういう急になんか道がなくなってて、真っ逆さまにマグマに落ちちゃうことがあるんで、まあ、耐火のポーション飲んどいた方がいいですかね。なんでこのやつ落ちろ。ちょっと戦うか。落ちろ。おー、落ちない。やばいやばいやばい。体力どんぐらいなってんだろう。この魔法が厄介だからな。ブレイズのスポナーだけ見ましょうか。おっと。ここに松明、これめちゃくちゃ置かないと確か湧いてきちゃうみたいなのあるんで、いっぱい置いてます。で、基本湧かなくなってると思います。この要塞中にももちろん入れるんで、中に入ると、あそこにもブレイズたくさんいるな。宝箱があったりとかいろいろあるんで、まあちょっとおよい要塞も攻略していきたいと思います。また次回やりましょうかね。まあ次回っていうかまたいつかやりましょう。怖いんでね。今日はこのネザーで終わりにしたいと思います。まあポーションの紹介でしたね。どんくらい持つんだろうな。書いてはないのか。あと何分とかなんか見れないのかな。
せっかくなんでもうちょいやる。いや、結構長いからな。いいか。まあちょっと攻略していろいろせっかくなんで取れたら取っていきたいと思います。ちょっとね、画面が重いところあって申し訳なかったですね。いっぱい骸骨が来たんで急に重くなっちゃいましたけど、まあプレイする分には全然大丈夫なんで、いろいろあっちに骸骨もいるな、やっていきたいと思います。まあこの要塞を見つけるのが大変なんですけど、それはもうなんか頑張って見つけるしかないのかな。要塞を見つければこうやってポーションも作れたりしてやれることが増えますんで、今マイクラを始めた人は頑張って見つけてみてください。死にたくないんでこの辺で終わりましょうか。スケルトも来てますしね。見てくださった方々ありがとうございました。いろんなぼやぼや出てますけどね。チャンネル登録、高評価ボタンよろしくお願いします。ありがとうございました。